pelikasvatuksen kesäpäivät on itse asiassa tällä hetkellä menossa. Mielenkiintoinen asiantuntijaluentoja ja muuta tällaista näin. Nimenomaan pelikasvatuksesta. Nuoriso ja pelit. Toi löytyy YouTubesta, jos haluaa katsoa. Setting accounts. Teemme siis kirjanpitoa. Hai, kore de yoshi. Arigato. これ、一体どういうことなの？どうした？ママが残していった走り書き。なんて書いてある？あなたのお父さんは生きている。あは。だから桐生さんを信じてあげて。生きている。はあ。Mielenkiintoista。生きているって言ったって、一体どこの誰なのよ。ママ、こんなメモ残してどこ行ったんだろう。タミオさんの姿が見当たらないのか。この辺りを探してくるわ。誰がいなくなったの？あの女の人の今のお母さんだ。Voit katsoa, kun voit katsella, kun tää hakkaa muutama. Man in black. Tossa. Katana. Kiryu-san! Oho! Kitaralla. Rauhanturvaaja täällä olevinaa. No nyt onnistu counteri. Noin. の知り合いか？ 違うよ。福永さくら、女優さんだよ、有名な。じゃあ社長、来期のドラマの件よろしくね。ああ、わかったわかった。ずっと推しに任せてくれ。綺麗な人だったね。
Jaha. Onko ne skämmereitä taas kerran? Jaa, mikähän tässä olisi oikea ratkaisu? Se sai puhuttua ton puolelle. Okei, nyt se huta. Voi.
kilpaileva firma. Omin omistama firma. Hyppää taas asioiden edelle. Jaha, tähän tästäkin tulee. Soudan ja nai wa yo. Otousan wa kimi no jinsei no tame o kangaete. Atashi wa ima no mama de chūbun shiyawase na no. Haruka, kiite kure. Iya. Oji-san mo atashi o suteru no? Atashi mo hitori ni naritaku nai. Sou janai. Ore to iru to mata omae ni kowai omoi o saseru. くなんかない。いつもおじさんが守ってくれたから。どうしても私を置いていくって言うなら、一人でも会いに行くよ。カムロ町までおじさんに会いに。ハルカ。さあ帰るよ。ちょっと待ってな。だよねね。忙しい。この森かいな。なせっしょうな。わしの。卵がわしのダイヤの原石が。これはさあ、ごめんね社長さん。それやそれ、その笑顔、何でも許したくなるその笑顔が君のぶっきゃで。バイバイ。もう一回。ほなさいなら。ってアホかいな。わしがたぶらされてどないすんや。おったやばはーす。わしゃ、まだまだ諦めまへんで。じゃあ、あのまわせたから。ちょっと。ああ。あ、せっぴ。ん？あ。Osittain käytettäessä ray-shadingia, ray-tracingia siis. Tämä tyyppi. No. Ja. Kymppi milli. Voi. Minun nyrkkini. Niin se esittelee sille sen laulajan. Niinpä tietysti.
Tää järjestelee muiden ihmisten ongelmia tää. Aha, pomo. On purpose. Se meni yllättävän hyvin. Oi oi, aseita. Dragon sticks.基本となる構えから繰り出す基本的な動きの一撃を。Callistic Master, no niin. Nämä muut videot tässä näitä. Jees, lähetään sitten. さんを誘拐しただと。あは。まあそう興奮なさらずに話を聞いてください。お前何者だ。警視庁公安二課の倉橋です。あ、見た。公安二課の倉橋。まあ二十数年前までは倉橋という名前ではなくジヨンミンと。ああ。ね。あんたも鎮魂派の生き残りだったのか。ブラリブラリ合流会の指示で伊達さんを誘拐したのか。いや、合流会は関係ありません。ついに我々神言派が動く時が来たんです。26年前に無残な死に方をした仲間たちの無念を晴らす時が。伊達さんは関係ないだろう。皆さんがお集まりいただくためには人質が必要だったんです。皆さんだと。誰なんだ。26年前に我々の人生を狂わした方々ですよ。当然あなたも来ていただけますよね。場所は神室町の心臓部ミレニアムタワーか。夜明けまでにはお越しください。
さもなければ今度はこのビルが丸ごと吹っ飛ぶことになりますよ。分かった、必ず行く。あ、そうだ、佐山薫さんもご一緒に連れてきてください。なぜだ。来ていただければ分かります。課長から連絡があって伊達さんが誘拐されたそうよ。今その相手からの電話だった。やつが人言派の生き残りだったとは。公安の倉橋だそうね。それで何の話だったの。夜明けまでにミレニアムタワーに来いと。もう新幹線はないわ。車で行きましょう。新幹線大したら言うな。俺たちの悪い予感が当たっちまったな。ああ、最悪の事態や。隠し狙いこびや。しばらくの間、大海連合の動きは府警で食い止める。ああ、頼む。倉橋のことは俺に任せろ。あいつら死ぬ覚悟でおるはずや。気ぃつけるんやで。わかった。自分の体に呪われた血が流れてると知ったら、カオルは。そんなことは絶対に許さねえ。そのために俺は26年間奴らと戦ってきたんだ。疲れてるんだね。はるかちゃんはキリのおじさんのこと好きなんだ。うん、いつも私のことを守ってくれるんだもん。カオルさんは。私は仕事でキリのおじさんのそばにいるだけだから、好きとか嫌いとかは関係ないわ。けどおじさんはカオルさんのこと好きみたいだよ。え、カオルさんの前では他の人と一緒にいる時とは違うんだもん。どういう風に。私と一緒にいる時のおじさんと同じかな。はるかちゃんと一緒の時はどんなおじさんなの。普段は静かだけど優しいおじさんだよ。けどね、いつもいろんな人が頼ってくるから、おじさんはすごく無理してるんだと思う。カオルさんと一緒にいると多分安心できるから、普段のおじさんでいられるんじゃないかな。そう、はるかちゃんって大人なのね。そんなことない。1年前の事件でおじさんの辛いことや悲しみを知ったから、おじさんの気持ちがなんとなくわかるのかもしれない。No niin, epä tietysti. Tuossa. Ei taaskaan saanut nukuttua. Jaha. Sono mamma tsuppasire! Niinpä tietysti. Särekkoja. Ah!
Tää olisi tietysti voinut taistelussakin testata ennen tätä, mutta no joo, meni jo. Jaha, lisää tulee. Sillä on granaatteja. Tiedänkö, että se ammuttiin taas. Noin. Ouch. Se jäi vaan tuonne. Jaha. Onneksi tän loot on titania tai jotain. ここって…ああ、セレナだ。急ぐわよ。時間がないわ。早く行くわよ。ハルカはここで待っていてくれ。うん、気をつけてね、おじさん。ああ。Jaha. Ikimashou. Eikä tässä voi mitään. On lopputaistelun aika. Tai itse asiassa tää ei ole lopputaistelu, vaan tää on lopputaistelu ja edeltävä taistelu. Jaha, täällä on vähän riehuttu. Floristilla ei ole käynyt hyvin. Joukoso, Kiryu-san.
あんたが倉橋。よせ！爆弾が仕掛けられている。その通り。私をここに呼んだ理由は何なの？あなたもこの復讐劇の主役の一人だからですよ。この体に人言派の血が流れているから。あはは、もうご存知なんですか？我々と手を組んで26年前の恨みを晴らそうではないですか。騙されんな。お前らと彼女を一緒にすんじゃねえよ。どういうことなの？倉橋、俺はお前が日本に帰化して警視庁に入ってからずっとマークしてたんだ。だから一家を捨ててお前と同じ公安へ移動した。あは、組織を捨てて心を入れ替えてるなら見逃してやろうと思ったが、お前は違った。お前のような腐ってる奴は世に放っちゃいけなかったんだ。あんたの演説なんか聞きたくない。それ以上近寄ったらこのビル丸ごと全員吹っ飛ぶことになりますよ。押せるもんなら押してみろ。20年以上も自分を偽りながら生き延びたお前にそんな度胸はないはずだ。私を見くびるな。トヨテトラタワライハローキナヤトシ。復讐のためなら自らの命を絶つ。それが人軍派の掟だ。タルカヤツキ。何が鉄の掟だ。村井を覚えてんだろ。韓国名はパクフェジョンだ。やつはな、自分の犯した罪に苦しみながら生きてきた。強盗、殺人、放火、自分たちが過去にこの街でやらかしたことを考えれば人間として当然のことだ。それを鉄の掟のために復讐だと？そんなことは俺が許さない。村井は死んだ。あとはお前とデジンを始末すりゃ全てが終わるんだ。やめろ。お前は引っ込んでろ。ここでケリをつけなきゃまた無駄な血が流れることになるんだ。自分の娘の前で人を殺せるのかな。ジュタラ、待って。娘って誰のこと？まさか。そう、あなたのことですよ、佐山薫さん。あなたが私の父親なの？違う、こっちへ来んな。我々のボスだった男の女房ジョン・スヨンとこの男がひっついて、であんたが生まれた。あんたの父親はこの河原二郎なんだよ。黙るこの野郎。俺がこの26年間どれほど辛い思いをしても耐え忍んできたのはな、今日この復讐のためなんだ。お前が本国から来た仲間を皆殺しにしたのを知っている。こいつに死んだ仲間の恨みを込めてその体にぶち込んでやる。お前は人軍派の掟に背くのか？私にはそんな掟は関係ないわ。そうか、それなら父親と一緒にあの世に送ってやるよ。あ、いいか、アセイだ。もうこの街を。ちょっとただの好きなマカロンコピーを見る。お前も憎し堂島組の流れを組んでるそうだな。死んだ風間のおやさんに代わって俺が相手になる。面白い。今ここで我々は積年の恨みを晴らす。そうはさせねえ。やれ。Ugh!
mieluummin ne tam. Oho, sehän on ampuva vastustaja. Se edellisessä pelissä taisi olla se salamurhaaja, mikä oli sillai niinku sillai ihan käsittämättömän vaikea ampuva vastuste. Täällä on vähän samanlaisia liikkeitä. Nyrkit on nopeampia. Paitsi että mä oon kohta kuollut, jos en mä tee jotain. Sillä on toinen asia. No niinpä tietysti. Tää on muuten aika monta luotia ottanut tää kaveri. ことができたのは。なぜ父親だということを隠してたの？お前の母さんの遺言を守るためだ。遺言？母さんと初めて知り合ったのはあの事件の日だった。ああ。おじま、愛なんて言ってもちょ。やめろ！이건나죽게내버렸죠！何の罪もねえ子を死なせちゃいけねえだろ。スヨンがカムル署にいたら危険だと思った俺は、別所と協力して彼女を関西に逃がした。おーこ。それから半年ぐらいしてスヨンに会いに行ったが、 あのおぞましい事件の直後で心の中にぽっかりと穴が開いちまったんだろう。生活がかなり荒れてた。一緒に逃げた子供は？泣く泣く手放した。手放した？俺はこのままじゃスヨンはダメになると思い、彼女の仕事を探し新しい生活をさせてやった。そのうち俺たちは一緒に住むようになり、カオル、お前が生まれた。香港への単身赴任断ろうと思ってるんだ。なぜ？二人を置いて遠くへはいけない。たかが一年じゃないの。あなたの出世のためなら私は我慢する。だから気兼ねなく香港へ行って。お父ちゃんがいない間元気に育って、帰ってきたらいっぱい遊んでもらおうね。 What happened?
赴任してる間に殺された。誰に？本国から送り込まれた人軍派の構成員だ。それから俺は日本にいる人軍派を一人残らず始末しようと動いた。それじゃああの時、ああ、ymmärrän。Miksi se on sitten niinku niin paha poliisi? 射殺した人間は全員人軍派だ。殺されたスヨンの復讐か。それだけじゃない。カオルの過去を消し去るためだ。私の過去を？あんたの母親が死ぬ間際にこう言うたんや。この子を呪われた過去から解放してやりたいって。それが母の遺言なのね。そうや。それでスヨンは人軍派とは何の関係もないうちにあんたを預けたんや。ほんでカーラさんもあんたの前にはいっぺんも姿を見せへんかったけど、時々ママに電話をくれたでしょ。ああ、だがその電話でお前は自分の過去と登場会が関係あることに感づいてしまったらしいな。あれはうちがあかんかったんや。カールがおるとも知らんで、つい。あん時に何があったか知らんけど、カールはな、登場会のせいで不幸になったんや。いいのよこれで。自分の生い立ちを知らないまま生きていくほど怖いことはないんだから。すまん。事件の時お母さんと一緒に逃げた子供はどうしたの？それは俺の口からは言えん。いいか、これだけは胸に刻んでおくんだ。お前の体に流れている血は人軍派のものじゃない。優しくて働き者で強い心を持ったスヨンの血だ。そして河原さん、うん、お父さんの血もね。懐かしいな。お前の手を握るのは俺の指を掴んで笑っていた時はちっちゃな手だったのに。俺と母さんの分まで幸せになるんだぞ。ありがとうな。No, niinpä se tietysti se kuolee. Raamaa. Gorin March. Jaha, nyt ne tulee sitten. Kekkyku wa koko ni mudotchimatta ka? Sou da na. Ore ra wa tannin sama wo mioroso takai basho yori mo kouyu tokoro de kosokoso yatteru hou ga shou ni au nda. Kawara-san wa saigo made honmono no deka datta. ほんの少しだったけど父に会えてよかった。スヨンの隣に眠らせてあげようか。そやね、それが一番安らぐね。うちに任しとき。辛い思いさせてばっかりでごめんな。何言うてんの、今さら水草やないか。
26年前、狭山の母親が手放した子供のことが気になるんだが。ああ。人言派が接触したとしたら、今度の事件に絡んでいるかもしれない。それとだ。うちに潜り込んでいたネズミが逃げちまった。また人言派が仕掛けてくる可能性は高いが。こいつを調べれば何か手がかりがつかめるかもしれん。倉橋が持っていたものだ。警察に押収される前にいただいてきたのか。ああ。彼女なら解析できるかもしれん。Niin joo, toi on myös tietojen käsittelyalaa insinööri, että eiköhän se osaa. Jaha, mitähän tää parta suu? Kutsi mua Osaka on teta tokoro da. Yöri maden niin on sotsi nii tsuku daro. Ja. Dougu o tsunda trakku godai ga Kamuro chou ni touchak shita sou desu wa. Sou ka. Iyoyo ka. Ee.カムロ町進行は近江連合の長年の夢やった。五代目の親父さえ結局は手出せんかった。そのカムロ町にいよいよ合流会がくさびを打つ時が来たんですな。ええ、わしはその勢いに乗って一気に全国の極道組織を束ねる。そして本門の竜になるんや。親父、よう見とけ。わしはあんたを超える。Haluaa vaan näyttää iskälle, miten hommat hoidetaan. ここまでは計画通りだ。最後まで気は抜けんぞ。あんたに言われなくても分かってる。私も時期を見てそっちへ向かう。それじゃ。帰れ。失礼します。合流会がついに全勢力をカムロ町に向かわせたそうです。そうか。このままじゃ遅れを取ります。そう焦るな。しかし親父、今は動く必要はない。時間はまだある。それにこっちにはとっておきの策がある。